まもなく4分半になります。ホンダの面、白のホンダは先輩に胸を借りるつもりでと話していました。最後は小手が決まりました。延長に入ってから3分が過ぎました。岩佐は盛んに突きを狙ってきます。連覇を狙う岩佐が勝ちました。ほんのちょっとした住谷選手が気を緩んでこう別れようとするんで、自分も別れようかなと思ったところをパンとそこをすかさず抜いたところを打ちましたですね。しないよ、落としてしまいました。白の鍋山の反則一回になります。体詰める、体詰めて、あ、決まりました。原田の面決まりました。鍋山が竹刀を落としてしまった、はい、そしてその直後この原田の面が決まりました。